いただいているのはウィー少年合唱団ハッピーでございます。はい、先月行われた記者会見での歌声と、うん、聞いてる方の笑い声なんかも入ってたりして、すごく和気あいあいとして、ねえ、はい、ソウルフルなちょっといたずらっ子な天使たちみたいな感じですね。なんかソロパートなどもあって個性が光ってますよね。はい、ウィー少年合唱団が初めて日本に来てから今年がなんと60周年。はい、もう60年前はどういった形で歌ってたんでしょうね。その時生まれた方はもう還暦ということで。そうですよね、私の母と同じ年かな、うんうん、そんな言ったら怒られるかもしれませんけども今回の、ね、来日公演は60年という月日への オマージュが込められているそうです。はい、ウィー少年合唱団、先ほどもお伝えしましたが東京公演今日からスタートです。はい、今日と明日6日水曜はサントリーホールで、そしてその後は全国各地を巡ります。詳しくはウィー少年合唱団ジャパンアーツのホームページご覧ください。はい、ニュース交通情報に続いて12時台には先ほどインタビューしてくださいましたバイオリニスト石川彩子さんと私の生演奏もあります。はい、引き続きお楽しみください。ではこの時間のニュースをお伝えします。報道情報センターの中村さん、お願いします。はい、お伝えします。日本時間の今日午前10時44分頃、南太平洋パプアニューギニアのニューブリテン島付近を震源とするマグニチュード 7.5 の大きな地震がありました。この地震で日本への津波の影響はありません。気象庁は震源の近くでは津波が発生する恐れがあるとして、北西太平洋津波情報を発表しています。登山道から2人が滑落し警察に救助されましたが、まもなく死亡が確認されました。いずれも50代とみられ、身元の確認を急いでいます。警察によりますと、滑落があったのはダイキングラートと呼ばれる登山道で、積雪があったということです。ところで、鉄道の教師のお母さんは登山したいの体験の男性について、警察が自社から報告しています。男性は茨城と広島市の会社員を一般早朝一人で登山すると妻に伝えて、警察が昨日ヘリコプターと地上から男性を捜索しましたが見つかりませんでした。アメリカのオバマ大統領が軍の投資が分かったことで、5日に指名するということです。上院で承認されれば、海兵隊から2人目のアメリカ軍制服組トップの誕生となります。スペインで開かれているテネシのマドリードオープン男子シングルスで、錦織圭の初戦となる2回戦の相手がベルギーのダビド・ゴフィンに決まりました。世界ランキング上で第4シードの錦織は2回戦から登場し、世界ランキング21位のゴフィンと対戦しました。ではお天気です。雲が取れてだんだんと晴れ間が戻ってくる見込みです。今夜にかけて天気が降りてくる見込みです。第1試合の結果をお知らせいたします。 B コート赤川リバーズ対宮城バスケは24対81で宮城バスケの勝利。すでに慣れていない時ですので、 C コート埼玉ライオンズ対三重大学は D コート、原神奈川スポーツクラブ対
何母さん、